皆さんこんばんは、テレスドンです。ひまわりです。今日はジャケットいきます。このジャケットは自信作。さあ、始まりました。まずですね、いきなりこれです。ベース塗ってから、第一段階のハイライトを、これなんていうの、点的な、まあ、カエルと同じなんだけど、これね、ハイライトごとに塗り方を変えるんだよね。まず1段階目は、割と大雑把にこういう風に明るいところ拾っていく。初の試みよね。そう。あなた本に載ってたんだよね。英語の本にね。それを Google 翻訳で、微妙な翻訳とにらめっこしながら、もう多分こういうことなんじゃないかと思って、明るくする範囲をまず、雑に拾う。でもこれは別に一番明るい色ではないんだよね。そう。まあ、要するにレイヤー第一段階。うん。これ終わった段階でなんかもうちょっと革っぽさ出るんだよ。なんかべちゃべちゃだからわかんないけどね。うん。うん。これも、腕が取り外し可能な状態になっております。たまに外して塗ってるはずだ。
次の色です。これ影部分だね。やり方はまあ同じだ。これも、結構大雑把に、かなり大雑把だね、これ。ここあんま見えないんだよね、背中側ね。っていうのがあって、大雑把。で、この辺はちょっと丁寧に、かつ大胆に。わざとなんかそんな感じで言ったよね、今ね。そう、別に言葉間違ってないぞ。間違ったよね。意味あり。同じような感じで、とりあえず、色のせてます。次の色、いくか。で、次の、要するに、ハイライト2段階目なんだけど、これで普通の筆に移行して、これ何をやってるかというと、明るくなる範囲に線を引いてんだけど、その線を引く方向がランダムなの。傷みたいな、イメージ的には傷みたいな感じなんだけど、あくまで拾う範囲は明るくなるところ。なんだけど、線を引く方向がランダム。いろんな方向に引いてます。いろんな方向に引いてるでしょ。これまたちょっと情報が増えるね。革感が出る。実際革も、すんごい革っていろんな種類あるのは当たり前だけどね。なんか革によって全然違うんだわ。で、その本見ても、この革だったらこんな感じ、こんな感じってすっごいいろいろ書いてんだけど、なんか結局どうすればいいかようわからんって感じで、今これ塗ってるのは、なんつうの、一つお手軽な方法を紹介しますみたいな感じで書いてあった。かなり具体的に書いてあったやり方なんだよ。この線をひたすら引き続けると。で、これ、今回初めてやってんだけど、今塗ってるこれじゃないやつなんだけどね。それも皮部分があって、同じようなやり方したんだけどね。もっとなんか、自分の中でバージョンアップしたなっていう感じなんだよね。この動画とは関係ないんだけど。つまり、この塗り方はやってみてかなり得るものがあったな。すでに先ほどの、その、トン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 って色乗せたのがちょっと仕事してるのが多分見てわかると思うんだけど、そこにこのランダムの線が乗っかって、またちょっと雰囲気出てくるんだよね。でもこれもあれだよね。薄く乗っけないとボテって乗っけたらもう全てが台無しだよね。でも例えばポテって乗っちゃったら1個前の色に戻ってちょっとトントントンってやったら
緩和されるし、またそれ味になると思うから、あんまり恐れずにやった方がいいんじゃない？まあ、最初ね、ランダムに線を引くってどういうことよって思いながらやったけどね。ちょっと怖いからメディウムで薄めてやってる。結局何回もやればね、いい話だし。メディウムなしでかなりかっちり細い線引ける人だったら、メディウムなしでバビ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 って線引いちゃった方がかっこいいかもしれないけど。テレスノンと未だにメディウム使うときと水だけのときってあるんだよね。あるよ。私、ベース以外もう全部メディウム使っちゃってる。例えば髪の毛はメディウム使わないね。線が欲しい、はっきりした線が欲しい場面は使わない。それも今はって話だからね。またね、1年後になったらまたどうなってるかわかんない。変化していくからね。これ、ランダムで線引いてるつもりでも多分似たような角度で入っちゃってんのかなっていうのが。難しいよ。で、これ次の明るい色。で、これは普通に明るさを拾う。なんで？いや、なんでかわかんないけど、さ、本に書いてあったの。ランダムに線引いた後は、こっからは普通に。ランダムな線じゃないってことよ。普通に今まで通りにやるってこと？そうそう、普通のレイヤリング。明るくなる部分を素直に拾っていきます。なんかもはやランダムなんだから、普通にやってるのかちょっとわかんなくなってきたけどね。一応これ、いつも通りやってるつもり。今見えないけど。もうランダム。いや、これランダム、これまだランダムの段階かな。ランダムだったかもしれない。これランダムだわ。これランダムだわ。ランダムで2段階やったんだ。そうだ、失礼しました。この次ぐらいから素直にいくはず。
ここから先ほど言ったように、ランダムに線引くのをやめて、いつも通りにハイライトを拾っていく段階ですね。もうすでにすんげえいい感じだよね。ああ、いい感じで、自分でもびっくりだな。で、さっきね、ランダムに線引いてたんだけども、それが仮になんつうの、影部分にちょっとはみ出しちゃったりしても、それ傷みたいになって雰囲気出るから、あんま細かいこと考えないで大雑把にやってくれればいいと思うよ。いいと思うよ。ここからちょっと変化少ない可能性があるね。やり方としては目新しさがないな、ここから。さて出ました。インクです。これは何をしてるのかと言いますと、これね、よくわかんないんだ、自分でも。その本に書いてある通りにやってみたわけよ。でまずインクっていうのは、シタデルでいうとこの昔だったグレイズ、透明なクリアって言えばいいのかな、クリア塗料にっていうのが一番概念として近いのかな。塗りつぶしてるように見えるけど。そう、ただ、クリアだから、クリアレッドみたいな感じだから、全体を赤く染めるって感じなんだけど、要するになんか、このインクで、なんつうのかな、失われてしまった色味を復活させますみたいなこと書いてあるんだもん。
だんだん白っちゃけてくるでしょ、ハイライト入れたら。うん。それを一回このインクで全て統合しますみたいなことを書いてあるんだわ。でもせっかく入れたハイライトが消えちゃってるよね。まあ、完全には消えないのと、まあそうだけど。なんていうのかな、グラデーションが滑らかになるんだよね。うん。しかもこの後またハイライト入れたりするのさ。何回かこのハイライト入れて、インクで統合、そしてまた色乗せて統合みたいなのを繰り返すんだよ。どうやらそういうことらしいんだけど、確か今回はよくわかんないから、一回これインク使ったんだけど、この後もう一回ハイライトとか入れてそこでやめたような気がするんだよね。まあ、その本ではね、3回ぐらいインク使ってんだよね。こうやった後に、また色入れて、今度明るくなる部分に違う色のインク使って、暗くなる部分にも違う色のインク使って、なんとかかんとかやってんだけど、それはまあ、ここの課題っていうことで、ただ確かに統合される感はある。落ち着くっていうかね。結局なんかその繰り返しが深みを与えますみたいなこと書いてるんだよ。言ってることはわかる。言ってることはわかるでしょ。俺も言ってることはまあなんとなくわかるから、とりあえずやってみるしかないかって感じじゃない。で、これも最初塗った時ってこれやっちまったかって思うんだけど、乾くとまあ大丈夫かみたいな感じになる。しかも今の見た感じさ、なんか1回だけじゃなくて同じとこ何回もやってるよね。うん、そう、もっと統合したいって思って。で、その後に改めてもう一回影、暗い色を入れてる。これ最大かな。これ点だな。点描気味。これインクっていうのはね、よくわからない得体の知れないものなんだよな。で、何見てもパリッとした説明がないっていうかさ。なんかなんつうの、その本とか書いてる人はもう分かってるから、なんかさも当然のようにここでインクを使ってなんだかかんとかとか言うんだけど、こっちはさっぱり分からん。なんでそこでインクを使うのか。なので、海外製の動画なんかね、ほら、なんか、ある程度塗ったらさ、エアブラシでシューってやってさ、なんか、インク吹いてんだよ、あれ。そうそう。まあ、インクなんか多分ね。何色のインク使ってるのかもよくわかんないね。多分、補色のインク、影に使ってる色の反対の色のインク、吹いてもっと滑らかに暗くなるようにみたいな感じだと思うんだけどな。日本語の本もないしね。これなんだこれ。そうだ、改めてハイライト。さっきインクで統合したから。これでちょっと失われた明るさをもうちょっと、みたいな感じ。まあ、結果いい雰囲気出てからまあいいかみたいな感じだよな。でもそれを繰り返すからやっぱりいい感じの複雑な感じで、まあ、革感も出つつ雰囲気もいいくなったんだけどね。まあ多分そうなんだろうね。そもそも革っていうものが多分いろんな色が何層にもなってるものなんだろうね、多分。それこそ擦れてさ、擦れたことによっていい味出したりするしね、革ってね。うん。そうで、その本には革は非常に面白い素材です。って書いてる。いろいろな表情を見せるやりがいがあるアイテムですって書いてる。で、最終的に
どういう感じになるんだったかな。まだ結構時間あるんだけど、この後何やるんだろう。目が離せないな。じゃあちょっとちょっと色変わるとこぐらい変わるとこまで行ってみるか。うん。で、これ最終ハイライトだな。本当は、要するに、さらにインクによる統合を行いながら、ハイライト入れつつ、例えば、これ全体的にピンク寄りに明るくしてってんだけども、例えばオレンジ系のハイライトも入れつつ、インクで統合して、ピンク系の線引いて、また統合してとか、そんな感じみたい。まあ、なんか、奥が深いね。ちょっと疑問に思ったんだけどさ、インクをやって統合した後に最後に入れたハイライトでまた塗り出すの？それとももっと明るい色で塗り出す？わかんない。なんか、状況によるもう一回同じの使ったり、もう一段階上げたり、色味自体を変えていったりとか。私未だにさ、シェードを結構使ったりするんだよね、モデルによってね。その場合さ、シェード、例えばベースにシェードやった場合、ハイライトにベースやって、もっとハイライトバーって入れてくるじゃん。同じような感じなのかさ、だってシェードほどさ、色は変わんないじゃん。だからどうかなと思った。多分、違う色、もしくは違う明るさだと思う。さっきも言ったけども、これ全体ピンク寄りだけども、一回インクで統合して、オレンジ系でランダムに線引いたり、ハイライト入れたりして、またインク使って、またピンクとか、何層かにわたってそれを繰り返すんじゃないかな。そういうことでね、これでもうみんな、がぜん皮塗りたくなってくる。かも。インクっていうのはちょっと試してみたいなとは思った。革じゃなくても別にいいわけでしょ？ああ、そうです、もちろんもちろん。それこそだって、鎧もインク使うよね、彼らはね。どういう理屈で使ってんのかわかんないけど、なんか何でも使うね。そうなんだろう、落ち着かせるというかさ、ハイライト入れてさ、急に変わったりとかさ、なんか
するのをなじませることができるんだとしたらいいよね。うん、多分そういう使い方なの。肌とかにも使うしな。何でも使うもんね。うちにインクっていっぱいあんの？そりゃもちろん。とりあえず何でも買うから。なんだ何言ってんのこれ。あ、そうだ。ちょっとハイライトと影の間、中間の色が失われた感があったので、それこそこれインク的な使い方だね。まあ、グレージングしてんだな。で、多分これで終わるはずだ。こんな感じでいっかーってなってるはずだ。これで。これかなり面白かったね。皮のさ、傷を頑張りたいな。つけれるようになりたい。なんか、カバンとかもさ、革のカバンとか背負ってたりするじゃん、みんな。なんか、リュックとかでもいいんだけどさ、傷あるないで全然やっぱり違うもんね。そうだね。まあ、ベルトとか。ベルトね。まあ、その本によると、その人が生きてる年代とかも考えてくださいみたいなこと書いてあったけどね。何でもかんでも傷入ってればいいってもんでもないし、いや、まあ、そりゃそうだねと思ったけど。あんた、面白い本読んでんね。うちであるよ。読みたかったらな。なんか難解な日本語にされるけど。いや、テレサの動画見て学ぶんでいいです。まあ、そのためにこの動画あるっちゃあるって話でもあるんだけど。変な話、要約してくれてるような本だもんね。まあ、ようやくできてるのかどうかわかんないけどね。なんか、実験台になってますって感じだけどね。今回に関して言えば。このモデルに関しては、このカエルさんのジャケットが一番あれだな、見どころかもしれんな、こりゃ。まあ、あと、この動画も残すところ、あと2つかな。キノコと、草の動画の2つで終わる。あ、そうか。カエルさんのズボンなかったか。そうだ。ズボン、そうだ。何も目新しいことやってないから撮ってないんだ。あ、そうか。そうか。順番的に言ったら草の後にキノコだね。ああ。まあ、草は、正直ちょっと、いつも通り感はあるかな。キノコもね、キノコも結構インク使ったんだよ。それこそ先ほど言った、そのハイライトに違うインク使って、影に違うインク使うみたいなことをどうやらやってるっぽいので、それを踏まえてキノコ結構でかいから、上から下に微妙に色味が変化するようにインク使ってみたんだけど、それが見てわかるの状態なのかって疑問なんだけど、自己満足っぽいんだけど、まあ、それでトータルの完成度が結構上がってればまあいいんだけど、みたいな日々だな。まあ言われてみないとわかんないね。インク使ってるかなんかね。でもわかる人はわかるじゃん。この日、なんかいいインクの使い方してるね。そんな感じでしたね。ありがとうございました。じゃあ、テルスノンでした。また次回もよろしくね。ひまわりでした。何者